若い頃はジャンプと直滑降ばっかりしてたんです。だけどサーフィンにはまり込んでって、気づいたら山のスキー場の壁でサーフィンのターンをすごいイメージして滑ってたんですよ。鳥海山麓でみんなで冒険して山登って地形滑って思い思いのターンを描いて、それを見せ合ってセッションして、それがもう最高の喜びだった。2007年に田沼さんが復刻させたモスのスティック、もう見た瞬間になんだこの不思議な板はとで考え込んで、じゃあどんな滑りしたらいいのかと。スキー場で働きながらだったけど、もうとにかく暇あれば板のことずっと眺めてて、仕事終わりのナイターで一人でその板を乗り込んで板との対話を楽しんでたっていうかね。でそうこうしてるうち、井口たちも面白い板が出たなっていうんで乗り込んでって、雪山でサーフィンのセッションが始まった。セッションは人を育てるっていうことを教えてもらったんですよ。初めは先輩たちのやってる動きを見て真似して滑ってました。山の地形をすごく気にするようになったし、脇の吐き出した雪をもう波に見立てて滑るっていうのはもうめちゃくちゃやってましたね。魅力はやっぱ里山ハンティングって言って、里山探してね、そこを滑るっていうのもすごい楽しかったですね。直人はこの辺の八島町の生まれだったので、地理は詳しくてですね、2人で歩いて登ってって、でここで撮影しようなんつってね、毎日そんな感じでやってましたね。自分が今一番大事に乗っているのは UFO ハーフという板で、日本の国内工場で一番最初に作った板ですかね。フィーリングとしてはね、スピードに強い板で、国産の板の良さっていうのはね、やっぱ日本の技術、丁寧に作られてる。だからチューンアップの仕事もちょっとさせてもらってるんですけど、いろんな板を触るとき、日本製の板が一番丁寧に作られてるっていうのを感じてね。でそれがやっぱりライディングにもやっぱちょっと出てくるのかなって自分は思ってます。口の切り替えであったり、やっぱソールの走りとかね、そういうのをちょっと比べると、国内のものはすごいいいなって思います。うちの社長ね、田沼社長がシェイプしたその板の性能に驚いたね、最初はね。
は P 級シリーズの集大成ボードで大きくゆったりとしたカーブも描けるし、シャープなカービングも描ける板。バックカントリーではディープパウダーから面が強めなアルパインまで完全に身を任せれる頼りがいのあるボード。乗り手をフォローしてくれるような上質な乗り味を体現できる、そんなボードだと思う。一番ショートテールが特徴で俊敏な動きしてくれて、沢地形とか雪を波のリップに見立てて当て込む時にあのショートテールがすごくサーフィンに感覚が近いという、それが気に入って乗ってます。表情が多彩で地形も多彩で、春のコンスノーはものすごく気持ちよくて柔らかく優しい山が鳥海山。鳥海山で滑るのは今回で2回目だったんですけど、バックカントリーで本気の撮影ってのは初めてだったんで、最初の1本目のトレインからものすごいドキドキしちゃって、もうワクワクなんてよりも緊張が勝ってました。でも1本目滑り降りたらバーって気持ちよさが全身に広がって、やっぱり最高だなって思ったんです。春は板も走るし、地形の上まで、壁の上まで上がっていけるし、70スワローのでかいターンがやっぱり
最高に気持ちいいですね。僕はピンテールとジェリーフィッシュにずっと乗り込んできて、サーフボードではミッドレングスの大きめのターンが好きなんです。その感覚をスノーボードでも表現したくて LL をコンセプトに作りました。 LL は大きい斜面にもゆっくり合わせやすくて、ステップバックロッカーなので時に小さなターンもクイックに対応してくれて、さらにボードコントロールがしやすいです。僕の中のマジックコードですね。トレインはラインを後ろをついて滑る。新しい発見ももちろんあるし、難しいこともあるし、成長させてもらえる。久しぶりにゆっくりセッションできたな。うまく滑れた時って最高の気分なんですよ。さらに滑り降りてきた時にみんながイエーって声出してくれて喜んでる時は、一人じゃなかったなって改めて感じました。これからも55年続くパイオニアモスのサーフマインドを追求しながらみんなで楽しんでいきましょう。